植木さんは主役でしたからね。初めてのね、うん、緊張しましたよこれ。悪魔天使と悪魔ね、うん、ですっごい俺は長いセリフで最後にこう犯人見つけて喋るシーンがあるんだけども、うん、まあ、天使と悪魔だからもう他の視点見えてない、うん、まあでも劇場ではお客さんは見えてるけどね、天使と悪魔見えてるんだけども、まあ実際的には見えてないって設定だから自由に動けるわけだよ、うん、天使と悪魔は、うん、俺たちはね何言ってもいいし、そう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 、うん、でこれがまた錦にはもう絶好のチャンスなわけ。もう自由に動けるっていうところが何のチャンスよ。俺を笑わせるというもう必ず何かあると俺を笑わせるという、そういうそればっかり考えてるわけだよ、うん、でまあハプニングやアクシデントなんて何かあったっけ。錦が水に足突っ込んだ、うん、ああ怒ったね。あれ微動にもなったけど、俺絶対俺あれね、俺は今になって思ってるんだけど、うん、あれは狙いだと思う錦の。あれは絶対嘘じゃないよね。まあそれはご想像にお任せだからね、それいうこと言うとそれ言うんだよでもあの時天使と悪魔で錦はもう自由にやってたもんでね、うん、もう本当に俺の後ろに来たりとかね、横に来てね、そういう笑わすことを言ってね、で一番肝心なもう本当に真剣なシーンで俺が吹き出しちゃったって。笑わなきゃいいじゃん。だってだお前もそれ冷たいやつだよね。で俺帰ってきたら、それで終わって帰ってきたら社長さんに怒られるわけ。なんで言う笑うのって、錦には言わないのよ。なんで笑わすんだっていうことを俺を、うん、俺が吹いちゃう方だから、で錦に言ってくれればいいものを、うん、みんな俺に言ってくるわけよ、うん、笑わねえって。お前までそうじゃん、笑わなきゃいいんだよ。で笑かすその原因くんがいるわけだから、うん、今だから言う話なんだけど、うん、それはジャニーさんがやれって言ってるの。嘘だね、嘘だね。やれって言う、そんなことはないよ。今日植草のあそこがちょっと昨日あそこ行っちゃったから、もう多分植草は予想してるから、あれやっても面白くないから今日はあそこだって指示がある。嘘だ、これ今だから言いますよ。本当に、ええ、なんか寂しいな、それ聞くと。今になって聞くと一生懸命やってんのに俺さまあでも初めてのまあね、あの時主役やらせてもらったけども非常に緊張したし、でもすごくいい勉強になったね自分の中では。このぐらいからだいぶだからね、どこで大きい声出したらいいのか、どこで少し声を殺した方がいいのかっていうさ、うん、息の使い方っていうの、それがさ、うん、もう初演の時とかさ、うん、2年目ぐらいの時はさ、とにかくあの大きい声で喋らなきゃいけないと思ってさ、マイクこことかさ、あのいろんなとこつけてんのにさ、うん、あのものすごいさ遠くの人に喋ってるような言い方しかできなかったりとか、うん、そういうテクニックっていうのがね、だんだんやっぱこの頃ぐらいからね、うん、分かりだしてきたね、うん、